はい、ということで、本日の紹介する四字熟語は落下流水ということで、こちらね、漫画なんですけども、漫画を紹介するというわけではございません。落下流水、落ちた、花が水に従って流れていくという意味で、よく春の景色転じて物事の衰えゆく、ことの例えということで、時が虚しく過ぎる例えということでなっております。また別れの例え、また、男女の気持ちが互いに通じ合い、そうしはないの、そうしはない状態になること、ティルハナは流水に、乗って流れ去りたいと思い、流れ去る、花は、水は、落下を乗せて、流れたいという心情を、それぞれ男と女に、移し替えて生まれた言葉ということで、転じて水の流れに身を任せたい、落下を男に、落下を浮かべたい水の流れを女になぞらえて、男に女を思う情があれば、女もその男を慕う、情が生ずるということで、流水落下とも言ったりしますね。まあ、多分おそらくこの漫画も、それが題材になっているのかなということで、今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。